こんな話があります1匹のお魚を中国人に渡すと油で揚げます日本人に渡すとお刺身にしますでも韓国人に渡すとスープにすると言われているぐらい韓国はスープ料理が発達した国なんですその中でもクッパは本当にいろんな種類があるんですけれども今日は牛の血を固めたソンジというものと 胃袋が入ったクッパを食べに行きたいと思います。では、行きましょう。また かならん、ここですねあの、野外席の雰囲気がめちゃくちゃ良くて、ちょっと見てください、あのテーブルと椅子があの家庭用の, <laughs> あのセットなので、野外席とはいえ、めちゃくちゃ安定感があって、こうゆっくりこうくつろぎながらお食事ができるんですよ。 で今日は、えっと、2種類のクッパを、ね、注文しましまた、えっと、1つ目はです、ね、牛の頭のお肉がたくさん入ったクッパとあともう一つはソンジという牛の血を固めて作ったものがドーンと入ってるクッパなんですけどちょっと後ほどねそのドーンをお見せしますね。で基本のおかずがですねこちらが、えー、玉ねぎの酢漬けですね。 そしてお隣が大根キムチそしてもう一つがこれ白菜と若大根のキムチですねそしてあとはこのタレがお肉をつけて食べるタレですねあとはスープに入れる青唐辛子 ちょっとここ見てくださいお花めちゃくちゃ綺麗じゃないですかあの YouTube の撮影するって言ったら綺麗に映るようにってわざわざここにねお花と果物集めてくれましためっちゃ親切 <laughs> それではソモリクッパからいただきますねお肉と。 プリーこれが牛の頭のお肉すごいでしょうどこすくってもお肉もうねスープのいい香り半端ないですよなんかスープ結構とろっとしてるんですよね テーブルに塩と胡椒あるんだけどもうね味しっかりしてるから胡椒ょ、ね、でちょっとぐらいでいいですねうわちょっとスープ美味しいそして青唐辛子これもう辛い人好きだらドバッと入れちゃっていいと思います私はこれぐらいあーこれ青唐辛子のさ香りが加わってさらにね 最高の香りり仕上がりましたようわうんあめちゃくちゃ美味しいスープを口に入れた瞬間からこのね通っていって中に入るまでずっと美味しいうわー うまみ濃厚でさちょっと青唐辛子のあの辛みが加わることによって余計にこの牛のうまみが引き立つんですよたまらんこれあのですね 比べると、まあ、ソルロンタンはどっちかというとちょっとねあっさり系なんですよでもねこのねソモリは本当にこう力強い牛のうまみプラス濃厚さが全然違いますねいや私結構ねソモリクッパ好きでいろんなところで食べたんですけどここはね本当においしいですしかもスープは もう12時間ぐらいに、ね、しっかりこう大きな鍋でて、ね、見えてますよね、あの鍋でずっとね、12時間ぐらい煮込んでるそうですよ。 ちょっと次お肉いきますか。かあ、こう脂身がねたくさんある部分もあれば、まあ少しねこう割合よくあるお肉もあるし。で<ス> 美味しい一瞬でなくなりますめっちゃ美味しいえなんかさ筋を食べた時のような弾力ととろける感じうん。赤身の部分はめっちゃ美味しい スープがジュワッジュワ出てきますかーあのね旨味しかないね臭みとかも全くないお肉の肉質あるでしょこの間にもスープが入り込んでるんですよだからそのスープがさ噛むとさお肉の旨味と一緒にジュワッって出てくるこの瞬間も天国ですねうん,うんうん このソースはねちょっとわさびあの醤油ソースって感じで結構あっさりしてますよお肉との相性いいですあのソン・ランタンに入ってるお肉は油部分がないんですけどこのソモリクッパに入ってるお肉は油部分があるからコラーゲンふんだんに <laughs> 入ってますねよし見てパンだよイイエーイ そうそう、タンまでで入ってるんですよ、ね、うわーコリッコリッとした食感を想像してたんですけどなんか赤ちゃんのほっぺたみたいな <laughs> 柔らかい食感美味しいあのソウルロンタンはどっちかというと。 あのお肉が、ね、あんまり入ってないのでこうスープを楽しむっていうイメージなんだけどこのソモリクッーパーはスープはもちろん楽しめますであとはお肉がたっぷり入ってるからこうお肉をさすくって食べる楽しみがあるんですよね結構忙しいです <laughs> ソモリクッーパーは若、まあ、大根キムチと一緒に食べちゃおうかな うんしい、うん、もうキムチもさお店の手作りだからめっちゃおいしいタンメンもおいしいんですよねうんおいしいわタンメンにもさスープがさ染み込んでる

ちょっと中見ていきますねこれこれこれがソンジですダーンこれが牛の血を固めたものあのパッと見た目はあのレバーに似てますよねそしてこれこれこれがヤンですヤンヤンというのは牛の胃袋これがね美味しいんですよ あとお野菜が豆もやしと白菜菜ですねお野菜もしっかり入ってますさあこれにもちょっと胡椒胡椒少々と青唐辛子をちょっと入れますうわやっぱさっきのさソモリクッパとはちょっと香りが違いますねスープからいただきます 上に浮いてるのはコチュギルですねちょっと辛い油かな飲むしようねうわー美味しいしっかりとスープ自体の美味しさはあるんだけどめちゃくちゃあっさりすっきりしてますうわ でね、このあの唐辛子油のちょっとピリッとした感じもまたいいんですよこ舌を刺激してくれるねじゃあ続いてソンジいきますかあーつるりーんと <laughs> 入っていきました新鮮な血を使ったソンジって本当にね嫌な匂いがないんですけど 全然これ嫌な匂いなくてむしろ香りがめちゃくちゃいいですあの血生臭い,い香りとかも一切ないですねプリンのようなつるんとした食感がすごい喉越しがいいんですよ <laughs> うんあっさりしてるんだけどなんか濃厚なこのソンジ自体の香りがあるんですけどそれがめっちゃ美味しいなそして これいっ <laughs> 今ちょっとソースにつけようかなうん、うん、まずはこれ食感がね、すっごいコリコリで楽しめますねね、うん、噛んでいくごとにちょっと胃のこの独特の香りはあるんですけど、でも 全くこう臭みはないですね。うん、普通にお肉を食べるよりも、実はこのね。内臓系の方が好きなんですよね。特にこの胃。めっちゃ好き。<laughs> うん。美味しい。野菜もきた。もうこの白菜がくタッとなってる感じがいいですよね。 白菜の甘みがしっかり出てくるよこのピリ辛のスープとめっちゃ合う白菜で食べるとスープがちょっとマイルドになる感じうん美味しいまたこれもさスープごくごく飲んじゃう系です はい、こういうさ、クッパ系食べると、やっぱおっさんになっちゃうんですよね、私、<laughs> 結構。うん、この損じって、鉄分はもちろんなんですけど、あの解毒作用がある栄養素がいろいろと入ってるから、二日酔いの時に、本当にぴったりの食べ物なんです。でもででもすねこれこう食べてるんですよそしたらやっぱ やっぱりあ焼酎飲みたいなーってなるからうーんなんか半分だけちょっと飲もうかなと思って頼むでしょ焼酎そしたら結局自分でも知らずに1本全部飲みだってるんですよ本当 <laughs>。だからそのね繰り返しになっちゃうんですだからお酒の解毒もしてくれるしおつまみになる <laughs> っていうねヘジャンクですね本当は今私ものすごくああ 焼酎頼もうからどうしよっかなーって迷ってるんですけどまだね朝の10時だからちょっと我慢しときます <laughs> ダーンヘイヘイ 美味しい白ご飯もいいけどやっぱ雑穀入れるとやっぱ雑穀の香りがあるからちょっと香ばしさが、ね、あっていいですよねあ美味しいご飯にキムチトッピングいやここさ本当にさキムチまで美味しいうん なんかソモリクッパもそうだしなな <laughs> ずーっとさあのこの胃が出てくるんですけど <laughs>、うんうんうん、ここはですねあのお店の雰囲気だけじゃなくてもう本当においしいので私的激推ししたいお店ですねでメニューも結構ねいろいろあるので次はね違うメニューもねあの食べに行きたいなと思います